し、その自民党としての説明責任があるんじゃないですか。そこで伺います。やはりこの安倍派と二階派の幹部の方々、具体的に言いますと、安倍派幹部の塩谷立、下村博文、松野博一、西村康稔、高木剛、萩生田光一、各衆議院議員と、二階派幹部の二階俊博、林幹雄、平沢克也、武田良太、各衆議院議員に、それぞれご確認の上、この安倍派と二階派で、なぜ裏金が発生してしまったのか、なぜ辞められなかったのかということについて、ご確認した上でお答えいただけますかと通告しております。いかがですか。内閣官房長官、林芳正君。お尋ねにつきまして、官房長官として確認する立場にはないものと認識をしております。その上で岸田総理は、後藤祐一君。やはりこの予算委員会で、官房長官なり総理なりに、間接話法で聞いていただいても、こういう答弁にしかならないわけですよね。やはり政倫審で直接本人に来ていただかないと、真相は明らかにならないということが、今の答弁で明らかになったということだと思います。そこで、我々からは、政倫審に対して、この不記載のあった安倍派二階派の51人の衆議院議員全員に対して、政倫審に繰りを求めているところでございますけれども、昨日、安倍派からは塩谷立座長と、二階派から武田良太事務総長、2人だけ、来るという話が一旦示されました。話にならないと、これ、野党一致して、おかしいじゃないかといったところ、昨日から今日にかけて、西村康稔議員、松野博一議員、高木剛議員も出るというような追加的なお話がありましたが、ちょっと足りない方がいらっしゃるんじゃないんですか。衆議院議員で萩生田光一議員は、なんでこれ入ってないんですか。この萩生田光一議員は、5年間の裏金が2728万円、かなり上位ですよ。しかもですね、1月27日の記者会見でこのようなことを言ってるんです。初当選後、1期生が集まる会合等で、当時の事務局より毎年派閥のパーティーを開催すると、当選改正役職に応じたノルマが発生する、ノルマ超過した分については活動費としてお戻しするというの話があったと記憶しております。かなり始まった経緯、詳しいんじゃないんですか。あるいは毎回の売り上げもすべて清和県側に入金しておりましたが、いつの頃からか指導が変わり、ノルマ分のみ振り込んでくださいと事務局から指示があったとのことです。ノルマ分だけの振り込み期間は令和2年から4年までの3年間と承知しております。かなり重要なことを表で、オープンな場でおっしゃっておられるんですよね。しかも、こういうことをしゃべられるんだから、政倫審に来て何が問題なんですか。ポーキンとのポーチー。